やるか。そうだ、金がなくて、武器強化のアイテムが買えなかった。金を稼ぎましょう。この島湿度高そう。
よし、これやってみよう。脇道が用意されてるってことは何か行く意味があると。ただ行って絶望するだけだったら面白いけど、それはそれで、ああまあこういう島か、何もなかったな、観光できたなと思うけど。え何これ。口の中に入ったっていう設定。丁寧にいきましょう。レベリングも兼ねてる。おお、この子先手になったか。別にいいよ。レインオブパイ使うから。強そう。あれ、目っぽくね。で、8ポイントでしょ。いいよ。1万2000だって。こいつ単体お手軽で1ターン目から1万2000出せる強キャラなの。やばっ。なんで相手あんなにうろうろしてるのこれ。やりてほしいんだけど。最初から5連撃ぐらいだと思ってると避けらんないなこれ。From fire. Ready to strike. 回復した。そしていかれてんぞマジで。そういかれてるって。 I'll do it. 最大ダメージ7400になってる。なんでレベル11の武器だ。やっぱベルソか。ベルソのレベル11いらないよ。もういらないもん。うわ、クリティカルヒット確定。あ、ママユイのもらえんのマジ。マジってことはもうまばゆいを買いあさってまばゆいでレベルマックスまで上げないと成立しない戦いってことね。ここから先は理解したわ。あ、俺らみたいに別のルート行ってるやつ39番隊いた。I know they're Nevrons, but witnessing the sorrow of others, I can't help but feel for them. A noble but tremendously fatal impulse.
1体にしかも火入ってないし。はいね。あとにもう一回見よう。敵全体だと思ってた。Yeah! Let's carve a path. あ、間違えた。これ飛行タイプか。だるいな。スキル当たんないですね。カウンターの準備。中ダメージを与えヒットのたびに3。ああ、だからヒットしなかったのか。Luna, careful. You're outmatched. なるほどね。そういうタイプよね、こいつ。Yeah. Guard up! Okay. 音が聞こえたら帰る。 Danger! えLet the ink flow. Lune, watch out! 2回目か。あ、今避けた。R に押し Just try RT it. 押した。RT。 Danger! Not giving up. A precise strike. あちょ。ターゲット3体に被ダメージ書いてあるじゃん。ん？まあいいや。なんかあったんだろう。なんか俺が見落としてる条件があったんだろう。例えば非属性の非行属性のやつがいたとか。いやあ、ブレイキングルール使えばよかった。だったら。あ、下手くそだな。
うわマジで AP 獲得できないじゃん。 Let us stay then. From fire. まあいいけど。空上攻撃メインの人だし。やっぱさっきの戦場での戦闘回避が良くなかったっぽいな。黒も全然稼いでないよ。これ稼がないと。これなんだ。こっち正キルトっぽいよね。ミッケロのデザインがどんどん人型っぽくなって、しかもいい感じのデザインになってる。ターゲット3体だよね。 Flames. Brave. Let's carve a path. ターゲット3体じゃないじゃんこれ。ターゲットに3回か。どういうことマジで。そしたら攻撃する先が悪いのかな。あ、攻撃してる相手の左右に攻撃するかな。だとしたらかけよって思うわ。大体的なんて3体組ぐらいだろ。全員だろどうじゃん。真ん中を選んであ、そうだ、得られないんだ。わわわ。どこもかしこも霧がかってるのは何なの。
どうしようかな。よく考えたら通常攻撃で攻撃毎回得てるからいらないのか。ロングパワーフルいらないじゃん。こいつは強そうだな。クロマティック。こいつ見たことあるけどでかいな。え、うわあ、こいつボスだからあれじゃなくなってる。長くね？は？めんどくせえ。こいつの攻撃一生見てるの何も面白くないんだけど。いいえ。なんこれ。何も面白くないんだけど。え？なんでこいつのオナニーに付き合わなきゃいけないの？意味わかんないけど。Good stuff. グッドスタッフって言ったよね。でも俺にはギュスタブって聞こえるんだよ。ここで武器強化できたらいいのに。狭間に生きろと。覆いの下で感情は膨れ上がる。描くことを共有された人生では、彼はただの繁栄。正解だったっぽいよ。こいつは音を聞かないとダメなタイプ。はあ？飛行タイプだから。飛行タイプだけど、どうしようか。攻撃し続けられるのこいつだけだ。他の2人はいつも通り攻撃してもらってて、これの正解はここだ。え？なし3体じゃねえじゃん。じゃあ嘘つかれてる。もうこのスキル捨てよ。こういうの嫌いだ。詐欺表示。
Let's carve a path. 4まで削っていいの？ 4 まで削って攻撃してそうすると8か。で Careful, 自分のターン来て9、自分のターン9来てこのまま終わるから超高ヒット1ヒットブレイク可能。ベレスが強すぎる。で君はどうしたんだい？え？これで仮面のうちの一柱倒したってこと？ Did you hear that? That was the Axon. Destroying these masks seems to hurt him. やっぱそうだ。 Then let's keep doing that. えまた君か。お、よかったね。臨床の仮面になる。臨床の仮面が3ターンの間加速を付与する。いや、君の技も覚えさせたいんだけどさ、興味がそそるんだけど、今のところなかなかそんな余裕がないわ。アジン系結局おもろうと思ってるんだけど、他の2人の安定感が高すぎるんだよ。やっぱヒットのたびに3付与だ。なんなんだこれ。ターゲット3体にって嘘じゃん。嘘翻訳じゃん、嘘翻訳。だったらスパークでいいよ。ダメージソースにはなるけどさ。
逆に防御の構えを先に取って、防御の構えを先に取れば結構いいダメージ、10ポイントのやけどを与えられる。まあこれで回復にするか。17。これはなしか。初代通常攻撃するとどっちの構えになるんだろう。攻撃の構えになるのか。初代通常攻撃すると攻撃の構えになって、マジだー。最大2倍なの？通常攻撃と10乱射ビルドだとすぐ S ランクになるから、すぐ2倍になるってこと？デメリットないじゃん。攻撃力半減してるデメリットが。ここはワープしたいんだけど、なんで最初に旗ないんだろうな。ここ入り口に旗用意しておいてくれよ。せっかく大陸に移動できるようになったっていう追加機能が出たのにさ、ここに限っては最初に旗がないせいで意味がない。走るのめんどくせえよ。レベル10になったね。これで追加パーク解放されたから。8ポイント。結構あれか、ボス戦で得られるポイントもあんのかな。これいいな。
でもまずは減るかな。ヘルマチ。どれぐらい強いのか知らんけど。Ibu, Wiru? 小黒さん。次はここか。黒間かな。白いし。 Useful. なるほど。最初は空いてないんだ、道が。で、彼に飲み込まれることで、その先に行けると。Everything's destroyed. 壊れてる。Normally, I enjoy a little destruction, but this doesn't feel right. It's rage. 激怒。うわっ。Finesse and grace. A storm is coming. だいぶ自由になった。前よりの行動がだいぶ自由になってよかった。なんだよ、5連撃ぐらい来るかと思った。 Guard up. しゃ。 Maximum damage. 終わりだ。全体技ないよね。 Cut him down. Break. 黒のカタリストって毎回もらえるのかな、こいつ倒したら。え、買う必要ない？もしかして。買ったからなんだけど。光の谷。え？びっくりした。他のやつに気を取られてた。浮いてきたやつ。浮遊対策にもなるのマジ強いな、行動上に投げるって。AP か。AP 獲得しやすいって。本当に強いと思う。あ、壊しちゃった。あ、壊せる壊したことあるよ。そっか。次やってもかな。そうだね。で、通常構えなしか。あ、構えなしからは構えなしにしかならないのか。で、攻撃したら構えなし、構えするんじゃないの？
攻撃の構えと防御の構えの時だけか切り替えるの。マジか。ニュートラルはニュートラルのままなのか。Oh well. え、今ガードしたよ俺。 I'm brave. なんで？早めに入力した方がいいんだなあれ。 A storm is coming. Here we go again. Time to strike. 2体のアクションをそれぞれ縛られてます。これは最大の目的ね。違う。 Useful. ユースパー。さっきよくわからん隠しボスいたから、そいつは無視してこっちもいるだろうし、普通の通常のザコだったりして。Take down their shields. Chroma is flowing. ルナに引率されてたけど Let's マイル。 dance. え、押したって俺押してるって。今回だいぶ早く押したって。なんなのマジで。Ready to strike. これ倒しちゃうよ俺。Wow, thanks. Qダメージ 25% アップ強すぎるなこれ。火ダメージアップするけどその時はその時かな。やけどはさ、バーニングショットで増やしても、やけどの数値増えないんだな。あんまり増えないだけ。
ブレイカー。の何今の面白いコード書いてあったぞ。攻撃を使用するたびにダメージを与えるたび AP を1消費しようと試みる。成功すると余ダメージが 20% 上昇する。あ、ダメージを与えるたび HP 余計に1使うの絶対嫌なんだけど。あ、どういうこと？それで成功したら余ダメージが 20% 上昇？何それ？リターンが少なすぎない？ 50% 上昇とかだったらいいけどさ、たった 20% しか増えねえのに AP1 使うの？どういうこと？たった 20% のために扉？あ、違うか。これ入れない扉。入れる扉じゃん。こっちのルートはなんか別のいろいろある。Great. Art can be a window, and art can be a mirror. And great art is both. Son.お屋敷中の隠し扉見つけないといけないの？この世界の中から。大変だね。Ready to strike.
Luther lived through worse. Let's carve a path.耐えられれば。ダブルバーン。強っ。ああ、ならいいや。10ポイントもすんのかな。あれどっちから来てる？うわっ！やっ！A storm is coming. おお、君に手番が回ってきたかい、もしかして。Feel the burn. Parry it! Huh. やっぱ前より手に入るだ。
この辺の雑魚倒せば。初回だけかもしれない。 Well, that will help. あ、必要だ。まあいいや。どこにいるのか分かんなくなっちゃった。迷子です。あ、こっちは目的地。こっちはあれまた敵復活してる？さっき倒したよね、これ。You're outmatched. Ready to strike. 攻撃付与されたからダメージでかいのか Chroma is flowing. な。攻撃延長するの大事かもしれない。右下のさ、キャラクターのところにさ、バフの内容書いてくれたらもうちょっと分かりやすいんだけど。温存する必要もなかったか。どうせ行ったんで終わるけど。A precise strike. 今のも絶対攻撃だと思うじゃん。 Let's cut the path. ベルス脳筋にしてるの楽しい。ベルス脳筋楽しい。一度の戦闘でダメージ受けるダメージが 25% 増えるぐらいだったら全然飲み込めるな。とりあえず敵に先手を取られないようにしよう。あー、ここかな。ヘル落雷と熱移動は残しときたいし、正直落雷がいるかわからんって感じだけど、5ポイントで重い割にはでもな、火が通らない相手にはダメージソースになるんだよな。初手9ポイントあれば一番最初にヘルヘル打ちたいんだけどね。そういうわけにはいかんか。なかなか9ポイントたまらんくねえか、よく考えたら。くらい外すか。はあ。ここに熱移動入れて、ここにヘル入れて、落雷そのままにして、いいんじゃない？ヘルを使えるほど溜まるかな、AP。ヘルなぁ、9がマックスなのに、そのマックス全部使うからな。理想的には初手9ポイントあるのが一番いいんだけど。ダブルバーン30ポイント？重っ。
こいつらからまた手に入るかな。ババイオ行くの。 You're outmatched. Ready to strike. ヘルまで7ターン。ヘルまで。ヘル 8？ あ、そっか、8か。Finesse and grace. あ、無防備状態の場合、もう一度攻撃できるって能力なんだ、これ。え、これでいい？おお、すごい。もう一度攻撃してる。これ何回までいけるのかな。 Take down their shields. さすがに1回までか。もう一度。終わり。1回で358回復してる。アホじゃないの。じゃあ体力回復体力上げれば上げるほど強くなりそうだな、こいつ。耐久力上がって。体力376。ロングパワフルスケルか。あれ、ガラスの台風まだ覚えてない。あれが、あ、いや、習得してるはず。これか。マジで。一旦ベルさん全振りでいいかな、マジで。あと3ポイント。これでいいか。
coming. もこの子先手になった。ブレイキングルール結構使えるから何にしようかな。You're outmatched. Let us stain them. I'm ready. From fire. Time to strike. ダメージインフレ楽しい。アクティブ。アクティブ。コンボ攻撃強い。コンボ攻撃とエネジャーでアタックのコンボ強い。あー、バーニングマークね。バーニングマーク言うほど必要じゃない気がする。
遅い遅いか今。Take down their shields. Last ditch effort. Careful now. From fire. Ready to strike. Yeah. Time to strike. もう連打してるけど、 A storm is coming. これも大事な。このパリーもあれか、タイミング大事か。早すぎてもダメなんだなきっと。遅すぎてもダメなのかな。あ、破壊された今回は。怒りはぶち壊れるんだ。自分自身が破壊されるんだ、怒りで。悲しみは、悲しみの重さに耐えられなくなって沈み込んだけど。AP は 2？ Yeah, it definitely hurts him. I think I saw one more path. That's good. We're weakening him. あれ This feels off. もう一つってこれ？このミステージは正しいわ。これ喜びかな。笑ってるように見える。効果が上げてニコニコしてるじゃん。当選士。 Stain them. 何これ。ちょっとなんでベルス回復してないの？お前ラストヒットしてなかったっけ？あ、違うか。 Let's spill some ink. From fire. I've lived through worse. You're outmatched.
回復はいいか。回復した方がいいかな。付与されたキャラクターのダメージが毎ターン上昇する。最大12タックル。回率 5%。やけどを最初に付与したやつが回復するんだ。違う。69番。結構いろんなバン They 人の seem 材が so ここに来てるん joyful. だな。 I'm almost jealous. On the surface, at least. He who guards truth with lies. あ、これ勝てるか分からんぞ。勝てるかこれ。そういう敵じゃない？違うか。違うわ。うわ、機嫌も。うねうねキモいんだよ。On fire. Mitre. Time to strike. Take cover! Romance flowing.うーん。ヘル出すにはどうしても3ターンぐらいかかっちゃうな。やっぱボス戦みたいに大量の AP 稼げるタイミングじゃないと難しいか。Finesse and precision. Mitre. Break. かっけー。飛んでった飛んでったかっけー。歩いてて探したら車稼げたのかな、あっちのエリア。あ、こっちから来たんだっけ。Finesse and grace. On fire. Ready to strike. こいつが強すぎる。その分持ってるからさ、強くて当然なんだけど。ダメだ、全部外した。
おお、やるよ。Useful. Huh, take down their shields. なんか感じちゃった気がして。 Let's carve a path. Yeah. ここダメだ。ガールできないんだけど、なんでこいつの攻撃ガールできない。押してんのにこんなに外すことある。ちょっと遅らしてもちょっと早くしてもダメじゃん。マジ消せる。なんだよこれは。 69th Expedition. 69。 Fleur. Good thing Anthony upgraded all the climbing handholds. Not only are they much easier to install in the cliff faces, they're also a lot nicer to use. We're setting the last few handholds tomorrow. Then we can finally get out of these caverns and see the sun again. I can't wait to rejoin the mountaineering team. I still remember that first mountain we scaled. Watching the sun rise above the clouds was magical. But rappelling down as we set the handholds was pure exhilaration. I know some of the others chafe at being restricted to recon only. I get 最後ここをつけようとして失敗したってこと？69番隊ここまでだったんだ。ご苦労様でした。今までありがとうございました。Yeah. あ、待って待って、お前は嫌いだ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 。どうせ大したものくれないのに。やたら強いんだもん。硬くて殴ってるって楽しくないし。え、目じゃんこれ。キモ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 。なんだこの玉と思ったけど、口の中にある玉なんだろうと思ったら目だ。キモキモ。やめて。本当にキモい。ヘルの出番がないんだけど、どうしよう。ヘルの出番がないんだけど、ヘルをさガンガン通常戦闘でも使えるぐらいにしていきたいんだけどさ、なんでこんなにヘルで少ないの。 You're outmatched. Let's spill some ink. I'm back.
Good stuff. A storm is coming. Let's carve a path.避けれんのにこれは。Lightning, strike! Ready to strike. Yo よし、これで全部倒したかな。これは避けれる。From fire. Let's carve a path. Ha!デバフ負けるからな。こいつは一旦残しておいてもいいし。あ、やべ、見てなかった。あ、食らっちゃった。あ、違う、やけど食らってたっか。回復した。でもやけどが効くなら全然。Get ready. Brace yourselves.
笑い転げて倒れた。笑い倒れた。さてと。I think that's all of them. We should be able to fight the Axon properly now. Let's answer this thing's invitation.1体にターゲット1体に火ダメージ中2ヒット。まあこっちにしとくか。2ターンの間ターゲットの弱点がヒーリング。ああ。逆にもうここまでまあ最終的にみんなバランスになるか。ブレイクダメージも上げるか。それかもうクリティカルバーンにしちゃうか。いや、ブレイカーにしとこう。ダメージが 30% 上昇するが回復できなくなる。それはいらないから。回復できないとかさ、もう立て直しが効かなくなるじゃん。これは。RT 操作じゃないんだから。ここでも SK に乗れたらいいのに。
搬送した。あ、搬送した。あー、乾燥しちゃった。どうしよう。次振る先がわからねえや。攻撃力でいいか。体力と防御力かな。まあなんとかなる気がするんだよな。だって基本的に回避するゲームだからな。クリティカル率上がるのいいな。こっちの方が上がる、クリティカル率。あ、待って、速ささらに上がるんだけど。2ポイントにつき 1% 上がる。クリティカル率か。余ダメージプラス 50% でしょ。さらに速さ上げる必要あるかな。わかんねえや。全キャラ最速にするんだったら運だな。次全キャラ最速で運を狙うんだったらでもこのパーティーやっぱ主人公すぎるよな。明らかにユスターバー失ったけどそれ以外のやつら生きてるしさ。たった3人4人で今までの童貞の道中の道も全部ボス倒してきてるし。やっぱこれ戦争だよな。戦争批判する作品だわ。Monoko, what does that mean? He who guards truth with lies? Exactly what it sounds like. Guard as in protect? Or guard as in control? Yes.ってことは多分それぞれのエリアで表現された感情は全部嘘だったんだと思うんだけど、まあ俺はあんま考えるのがめんどくさいからヒントもないし、激怒だったら怒りでいいんじゃないとか思っちゃった。だって怒りをまとってる先に悲しみなのか喜びなのかな、二択になっても判別できないもん。分かんないじゃん。結構歩くな。ここかな終点。今まで倒せなかった67年間誰も倒せなかった。なんかいいっすと交渉破棄ってこと。I think you pissed him off. 問題はない。
こいつ倒そうか。ビサージュって名前なんだ。わかんない。ジャンプか。Chroma is flowing. うわーむずっ。温存しようかな。敵全体なんだよな。複数攻撃しないと元が取れない攻撃だからな。今はそのタイミングじゃねえな。Let's spill some ink. On fire. My turn. Yeah. 一撃で出せる最大ダメージが2900やってるっけな。 Watch out. ディレイあるって分かったら避けれる。 Chroma is flowing. キモすぎるディレイじゃないまだ。10与えた方がいいのかな。結構与えてくんの。一気にいっちゃうか。いけ、お前の大技を見せてみろ。おお 26？ 一気にちょっと待って、26って言ってた。やば。ラツキさっき俺6じゃなかった。すごいこれ。大変すごいことになってる。連撃の方がいいと思う。Ready to parry. That hurts. やっば。Good. ここでこれで 20% こいつはもう自分で回復できるから。なんか疲労でAP稼げなかった。 You're outmatched. Let's dance. むずい。今倒したくない？マイル大丈夫か？ケーキ値もらえた？今ので倒したの？そんな簡単にいかないか。ああ、来たよこの人。それこの人いたわ。思い出した。こいつが本物のボスじゃないの。明らかに。People want so badly to know what's behind the mask. Front, back, recto, verso.
Great art is both window and mirror. Whether it's your mask or theirs. Harmless, huh? He's the real Axon. Child, we all need masks, but how you use them. Merde. この状態からスタートするのね。あれリバースこう、あ、そっか。ああ。God up! なるほどね。こいつの時に感情の仮面が3体出てきて攻撃してくるはずだったのか。おえー、危ない危ない。Yeah. My turn. Time to strike. Chroma is flowing. え、間違えた。Not impressed. Better! Still need your help.やっぱ9999だな。連撃に頼らないと。A storm is coming. Just try it.うわー、でもグランディエンドチャージ溜まってんじゃん。ベイジの仮面なんだけど。あ、待って、こいつ。ブレイキングルー。 Take down that マイ shield. ルは自由になったんだ。彼女は自分の殻を破って。Let us stain them. ああ、盾すべて解除ね。なるほど。ブレイクした。よし、どうした。あ、強くなりすぎちまったかな。ヒットを受けるまでダメージが 30% じゃんでしょ。12万3000経験値えぐ。最大ダメージ9999までしかいかないな、単発の。ああ、アイザーさん We 倒す did it. まだ喜ぶの早いぞ。 No, wait. We all need masks.
ってる、何が起きてる。ああ、顔につけられないの。え、This mask can't hurt me. Because it is me. ?戦ってない2人がチームが活躍した気がする。You okay? What happened? Axon down. Let's bring this to the curator. A 足と心臓、あ、こいつ、まあいいや。足と心臓難しいね。No, it's Verso, wasn't it? Renoir. こいつベルソじゃないの？え、ベルソだったな。ルノワールってどういうこと？どういうこと？何を言ってる君は。お前ベルソという仮面ですらかぶってんの？お前ほんと誰だよ。マジで誰だよ。あ、それなんだ。アクソンの心臓。Me? You want me to give it to you? Why? 主だからだろ。That was... I saw... What happened? は、白髪のさ I ん。 saw it. It was... Renoir? I used to see him in my nightmares too. He can be quite traumatizing. ごまかそうとしてんな。なんなのマジで。18、5個必要か。この辺はほんと死にゲーだよね。待て、問題は手入れたポイント何に振るか。攻撃力でいいかな。攻撃力だったら攻撃力しか上がんないんだよな。攻撃力をクリティカルで上げた方がいいのかな。さらに速さ振る。1か。1弱。4。お、3ずつ増える。なんか定期的にちょっと速さが増える場所あんな。
あー、クリティカル率が上がるところか。違う。攻撃力でいいかな。こいつは攻撃力でいいや。みんな攻撃力上げて。速さはもう十分だから攻撃力上げて。こっから先さらに速さが必要になったらもう運にまで振らなきゃいけなくなるってことだから、それはあんまり考えたくない。だから速さを、速さはもうマックスまで振ったから、攻撃力に振って、さあ君たちの本当の攻撃力アップが見られるのは何だな。あ、5万2000。いや、ここまでにしよう。腹減ったれよ。